はい、こんにちは。包丁のことあれこれチャンネルです。本日はこの黒打ちの研ぎと特徴をお伝えさせていただければなと思っております。黒くなってる部分、もともと包丁を焼き入れて黒くなった表面をそのまま残している状態、酸化膜という風なものでコーティングされて錆が広がらない状態になっているという風な感じなのが黒打ちという包丁の特徴になっています。基本的に薄刃包丁と菜切り包丁という風な形で、共に野菜を切る包丁なんですけれども、こっちの2つが一般的に薄刃と呼ばれる四角い方が東型、江戸型という形で、先が丸まってる方が鎌型という風な、基本的にここの尖った部分で飾り切りというかしやすい特徴があるんですよね。その分、尖っているので、ちょっと刃先の扱いが難しくてかけやすいというふうに言われています。京料理なんていうのは細工が多かったので、先が尖っているというふうなものは、常時使われていたというふうな感じです。それに加えて、東型は角張っていて、こっちとこっちが一直線ですので、千切りなんかがしやすい状況になっているというのが特徴としてあります。菜切りにも東型、西型というのがありまして、こちらが西型で角が角張っているんですよね。こちら東型なんですけれども、先も刃元の方も丸まっているという風な形。ちょっと業務用なんかだと刃の幅があるんですけれども、菜切りはすごく軽いので、昔からよく家庭でも使われている包丁になっています。まずはちょっと汚れを落としてから始めたいと思います。先ほどお伝えしたように、こちらの黒サビは良質なサビなのでいいんですけれども、ちょっと赤サビというか、サビが出てしまっているので、そちらを落としたいんですけれども、あまり強く削りすぎて、全部この黒サビを落としすぎても、黒打ちの効果はなくなってしまうかなという感じなので、まず少し最初、1500番ぐらいの耐水ペーパーで黒サビは、若干残しながらサビを取っていけたらなと思ってるんですけど、で、先ほどちょっとお伝えしなかったんですけれども、こちらの菜切りは両刃になってまして、こっちとこっち両方刃がついているというような形になってます。それでは1000番の砥石からいつものように面直しをして始めます。刃先に返りが出るまでちょっと線番で当てて、それから最終的にちょっと仕上げの砥石で進めていこうと思ってます。刃先の方から10円玉2個ぐらいなんで15度ぐらいですかね、角度つけて、ここが太くて薄くなっているので、やっぱ同じように当ててるとここの方が当たりやすいですよね。こっち上になってるので。はい、全体的に向こう側にこういう風に返りが少し出たので、次はこっちの逆を同じように研いでいこうかと思います。はい、これでちょっとこっち側に返り出たのを逆も研いで、その返りを取りながら刃をつけていったので、次ちょっと仕上げ砥石に変えたいと思います。今日はこちら末広さんの砥石の5、6000番ですかね、刃を当てていきます。研ぎ方はもう1000番と変わりません。刃先からやはりここが先ほどの話でもそうですけど、太くなってて細くなってるので、若干こっち上げないと当たらないですね。ここまでしか当たらないですね。こっちの逆持ちは、こっちの刃元の方はこういう風にしてると当たりませんので、縦にして。はい。最終の仕上げ6000番当てて、だいぶ刃がついていますので、ちょっと試し切りをしたいと思います。
はい。では、黒打ちの東型の菜切り、切れ味を確認したいと思います。はい。では、オニオンスライスも切ってみましょうかね。玉ねぎの繊維に沿って切る切り方と、繊維に逆らって切る切り方。ちょっと繊維に逆らって切ってみましょうか。ね、だいぶ薄く切れてるんじゃないでしょうか。逆にこっちは繊維に沿って切ってみます。はい、オニオンスライスを切ってみました。先ほどのようにこちらがちょっと繊維に逆らって切った方と、こちらが繊維に沿って切った方ですね。ただちょっと切れる包丁で切らないと、こっちの繊維に逆らって切ってる方は、切らないとどうしても潰れてしまうので、うまくシャキッとしたオニオンスライスにならないかなというふうに思います。今男性の方もお料理をするようなことが多くなっているかと思いますので、黒打ち、なかなか男心がくすぐられる商品なんじゃないでしょうか。ということで、今回は黒打ち包丁の研ぎと特徴をご紹介させていただきました。何か参考になったことがございましたら、高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた。さようなら。